はいどうも、ゆたかです。今回なんですけど、バンコクに来てます。ここはですね、メークロン鉄道市場というところで、ここに鉄道あるじゃないですか。まあ、この鉄道のキワキワで商売をしてる人たちがいるんですよ。市場があるんですよ。このキワキワに。電車が1日何本かしか来ないんですけど、まあ、来るたびにそのどけたりして、でまた再開したりして、まあ、普段見れへんようなね、面白い光景を見に来ました。っていう感じなんですけど、ちょっと今めちゃくちゃ暑くてね、ちょっと休憩してるとこです。はい、まあ、これから行きたいと思います。今日はね、タクシーを1台チャーターしてるんですよ。だから、まあ、1日どこでも行き放題みたいなね感じで タクシーの運転手さん、そもちょんかん、そもちょんかん、分かんないですけどね、まあ、言葉は全く通じないです。頼りにしてますね。いやー暑いな今日ほんまに。すごいな、うわ危ね、本気で危ない。こんな感じです。トマトが売ってます。トマトにキャベツに野菜がたくさん売ってます。タイっぽいなんか服やね。すごいタイっぽいな、なんか女の人が着るような服ですね。かわいいな。奥行き結構あるぞこれ。しかもこの店広くね。結構奥行きあるな。こんな奥行きあるとは思わへん。ちょっとねカジュアルチックな服も置いてますね。女の子はこんなの好きなんかな、わからへんけど。何も買ってないけど。すごいな。なんか普段線路の上とか歩くことないからちょっと面白い。めっちゃさばいてる。すげえ包丁さばき。うわ。がベチャー言うて、なんかちょっと海鮮市場っぽくなってたぞ海鮮市場、ね、なんかわからんけどテンション上がってます。テンションバリ上がってます。何言うてるかわからんけど、なんかめっちゃ愛想いい。暖かいね、人が。で、今もう蒸し暑い。もう、このテントしてるやん。めっちゃ暑い。めちゃくちゃ暑いって。今朝の8時20分ぐらいなんですけど、やっぱこういう市場って朝が早いんよな。もうすっごい人やもんな。うわ、ナマズ、ナマズ売ってるわ。うわ、めっちゃいってる。カニかな。カニが売ってますね。大量に。魚も売ってるし。シーバーティッシュ。あ、いや。もうすごいとこで商売してるような。しかし、
なんか雨降っとったんか知らんけど、めっちゃ濡れてるんやな。足元ちょっと悪い。結構続くなこれ。この市場結構長いです。かわしていくの精一杯。なんか食べ物が多いですね。食べ物がメインかなこの市場は。あ、けど市場って食べ物か。めちゃくちゃ長い。結構戻るしんどいところまで歩いてきてしまった。それでもまだ続いてます。先が見えないぐらい。外国の人多いです。というか自分も外国の人なんやけど、外人多いな。電車がちょっと来そうです。おお、めっちゃゆっくり、めっちゃゆっくり来る。こんなゆっくり来るやん。触れるぐらいの距離通過します。いかつ。一瞬でお店再開やで。おお。ああ、電車の中入れんの。おお。すげえ。あ、ちょっと涼しいな、電車の中は。おっおっ、朝もう朝、降りない、やばそう。休憩でちょっとココナッツジュースを飲みます。これココナッツジュースかな。ココナッツジュース、どうやって飲む。お登録してくれる？登録してくれました。言葉わからんと思うけど、とりあえず登録してくれたって感じで。ポップンか、ポップンか、ポップンか、ポップンか。暑いからココナッツジュースめっちゃうまい。まあね、今回は、こんな感じで鉄道付近で商売してる人たちのその生活の光景を見に来たって感じです。はい、ありがとうございました。
ほな。